はい、はい、どうもこんにちは、こんにちはでございますね。こんにちはでございます。カステーラさんとジャコテンさんです。ここはどこですか？はい、アダルト保育園です。なんだそれ。世の中舐めてんのかよ。あの群馬県民はたあの一通り通ってくるところですよね、なんか水上かあっちの方にある鎮宝館とかにあるじゃん。ありますね。あれとは違うのね。あれと違います。それで何なんだよここは。群馬の観光名所、観光スポット。誰もいないんですけど勝手にこれ入っていいのかね。いいんだろうね。なんかいろんな人がブログとかで取り上げてるからね、はい、多分構わないと思うんで勝手に写させてもらおうと思います。今ねなんかね、こちらの家の人はここの中にですね、こっちの背中のところが自宅になってて、そちらの方にお住まいらしいんですが、今ですね、ピンポン押してこんにちはって言ったんだけどいなかったんで、まあ多分勝手に見ていいもんだと思うので、勝手に撮りましょうってことでございますね。すごいよねこれね。これがですね、まあアダルト保育園の、まあ、山の中ですね。群馬の山の中でございましてですね、これが入り口でございましてですね、濃いですね。ただね非常に綺麗です。こういった場所はですね、この手の世界はですね、得てしてですね、めちゃんこぐじゃぐじゃになってることが多いんだけど、ここすごい綺麗だよね。掃除とかきちっとしてるからね。うん、なんだこのスキー靴は。なんだこのスキー。じゃあちょっと中へお邪魔します。失礼します。すごいねこれね。いやいや、何のためにある施設なんだかよくわかんないんだけど、すごいねこれね。じゃあダコテンさんさ、はいはい、ここは詳しいんだよね。何回ぐらい来た今まで人生で。いや初めて。初めて。あのこれが、うん、あの実際よその幼稚園で使われちゃって遊具みたいなやつ。ああ、まあそれはわかる。だから保育園みたいですよ。何これだけなの、保育園の言われっていうのは。これだけ。これ。まああそこには園児の飲み物がありますから。何園児がアイス一杯ロックで乾杯。あこれこれ何自動販売機なの？開けて大丈夫なの？開けて大丈夫ですけど、多分何も入ってない。あ何も入ってない。空ですね。空ですね。これが多分なんか園児の飲み物なんでしょうね。あこれが園児の飲み物ですね。はい。はい、すごいなこれな。で一応保母さんということで藤谷彩子さんとダミスさんで、ね。うん。すごいね。いやすごいなこれな。まあ奥の方はゴミ捨て場みたいになってるけどね。いやすごいなこれ。うん。あ、プロパンガスの容器が置いてありますね。まあいいや、変なことは。で、この奥ずっと行くと、でも綺麗にしてるよね、掃除とかきちっとしてるしね。綺麗に、綺麗にはしてるね、綺麗にはしてるけど、うん。うん、なんかいろんなもの、消火器があって、なんかテレビ直売コーナー売ってんのかこれ。家電コーナー安いよって書いてますね。売り物なんかこれ。雨ざらしになってますね。はい。ああ。でこっちの奥は、まあこっちはまあよくわかんないですね。はい。よくわかんない、よくわかんないときはこっち移動ですね。はい、こっちです。何なんだこれよ。なんかね、俺さっきさ、はいはい、なんか山のようにハンバーグを食ってですね、あの、なんちったっけ、なんとか、なんだっけ、豊岡文庫だっけ、鶴昇文庫行ってね、今命調子が悪いんだよ俺。さっきから何度もトイレ行ってんだよ、何なんだよ、人形がいっぱいあるよ。なんだこれ、砲弾か、これは。これ砲弾だな、これな。そうなんですかね。こんなこと書いてありますね、はい。声を出してジャコテンさん読んでください。なんて感じですか。あ、はい、ありがとうございました。チンポタワーですね。はい、それでですね、やばいよすごいよこっち、なんだろうここ、ここやばいよすごいよってことで、なんだろうこれ、あマッサージサロンになってますね。楽しい時も悲しい時もいつも一緒って感じですね。やばいよすごいよって、全然やばくないですね。でこっち、
あ、こっちは平成30年2月24日、富士急トラベル様あ歓迎という感じでございますね。はい、そんな感じですね。はい、何なんだこれは一体よ。うん、いや気持ちはわかる気持ちはわかるけどね、いやすごいセンスだねこれね。宝くじ開運動ですね。でここにスロットマシンがついてるんだよねスロットマシンがついてる。でここはなんか集う場所かな。なんかさっきからね胃の調子が悪くてさ。はい、それじゃあですねこの中が非常にヤバいらしいんですよね。ヤバいらしいんでジャコテンさんがご案内してくれますね。どんな感じ。あ、これはヤバいね。ヤバくもないじゃん、全部だってみんな水着じゃん。あ、ダメですね。パイオツが見えてますね。パイオツが見えてるのはダメですね。はい、パイオツが見えてるのはちょっとダメでございますね。パイオツが見えてますね。でもマットレス傷んでなくて綺麗だよね、ちゃんとね。まあそうですね。寝を飛べば寝れるよね。はい、うん。まあ確かに。うん。アサヒビール。立ちっぱなしのこの男、拝めば立つ。オバマ前大統領。あ、オバマ前大統領なの？違うだろ。はい。前ではないです。前ではないね。はい、あのね、竹のね、よくわかんないね。で、奥はずっとあれだよね、竹林になっていて。で、こっち、芸能人の名前がずろーっと並んでますね。年代的に、俺はいつでも81だ。よくわかんないです。ここは作業場みたいな感じだよね。でここ54人お入りください。あ、ここは あ、ここが断密の部屋か。でもなんかここはなんかまだ工事中みたいな感じだよね。うん、あの奥です。あ、これが断密の部屋。あ、こんな感じか。はい、あ、別に断密の写真がいっぱいあるだけですね、別にね。で、ひな人形があるだけですね。まあそれだけです。で、奥がなんか写真とかいろいろあったりして、ここはでもなんかガードがあるんで入っちゃいけないんだろうな、これはな。うん、こんな感じですね。はい。まあ、こんな感じですね。それで、こっちは何？なんか上の方になんかこんな感じがあって、なんか、何なんだこれはよ。うん。で、こっちは竹林になっていて、まあ、妄想だけだよってことで、想像妄想憶測だね。それで、こうなっていって、ぐるっと回って、うん。で、まあ、完了ですね、これでね。これで、なんか、クモの巣が張ってるぞ。で、こっちの方は自宅なので、こっちの方の中は入れないということでございまして、庭師生活。あ、庭師の方なんだ、もともと。だから綺麗なんだ。あ、昭和39年から平成28年までずっと庭師をやられていた方ということなので、だから綺麗なんだね、プロなんだね。了解しました。わかりました。ありがとうございます。で、こっちの方は何かあるけど、これは関係ないですね。こっちの方はね。過ちを未然に防ぐ愛の手ですね。こっちにこんな感じがあって、多目的ガレージサロン、アダルト保育園と、野外アイトと野外行列、アートエルス、魂を揺さぶる展示会でぐるっと回ってジャコテンさんがいて、こちらの方に、過ちを未然に防ぐ愛の手、そんな感じでございますね。よろしいでございましょうかね。はい、そんな感じですね。はい、以上でございますね。なんかあるかい、あと。なんかこの辺にいろいろ、なんかこんなね、写真とか、なんか観光バスが着いたよとかですね。うん、これが園長さんですね。結構来てるみたいですね。あ、そうなんだ。うん。うん。まあなあ。まあでも小綺麗にはしてるよね。庭師だけのことあってね。まあこんな感じですか。はい。カステラさん、なんかありますか。いやー、もう。考えるな、感じろっていうことだと思います。了解しました、ありがとうございます。じゃあここまで皆さんを連れてきたジャコデンさんが責任を持って何か最後に一言よろしくお願いします。群馬に来たら来てみてください。はい、ありがとうございました。ちなみにここは車でしか来れねえよな。そうですね、車でしか来れねえけど駐車場がないというおまけがついておりますのでよろしくお願いします。はい、そんな感じですね。はい、以上かな。じゃあこの奥でもずっと行ってみようか、この先分かんないけど以上です。はい、というわけでカステーラさんと、ジャコテンさんでお送りしました。はい、どうもすいません、お騒がせいたしました。カステーラさんとジャコテンさんでお送りしました。失礼します。